こちらは直径9センチぐらいの花器なんですけども、コップの製作をしているんですが、そのコップの製作時にどうしても節だったり傷があることで材料に適さない部分っていうのがどうしても生まれてきちゃうんですね。で、それがいわゆる端材になるんですが、その端材を使って何かプロダクツを考えられないかって考えた時に思いついた作品で、節があることで中の瓶も見えて、試験管を入れることで一輪挿しとか、そういったちょっとオブジェにもなるし、暮らしの道具にもなるような作品として制作を続けているものになります。